先日ブルードラゴンさんで、竿とかを借りた方と今日は一緒に釣りを行くことになりまして、こちらの方の竿とかを、譲ってもらうことになりました。今日からこれを僕のものになりました。よろしくお願いします。竿の方もですね、これ新しく、買いました。じゃあ今日行ってみたいと思います。
入れた。電池切れちゃった。よし、見えた。この間が綺麗だもんね。無事釣れました。でかいブリ、ね、緑かな。緑ってですね。後ろ。触ろうか。そうだ。待って。どうやってたの？さっきの何メートルぐらいあった？1メートルはないかもしれない。それぐらいかじゃん。そうですね。こっちの方がでも怖いですね。泥こいとるよね。最高は。手で重い。次グリグリになってる。もうちょい。糸だ。
いでかい。あーしナイスでかーどえらい祭りじゃん。あ、ごめんごめん。ないじゃん。ほんでどんどんどんか。綺麗。やりました。まだ。ねえ、うるさいね。どうもありがとうございました。今日もブリとか釣るということで、お知り合いの方から譲ってもらった竿を使ってあれしたんですけど、今日もいっぱいね、釣ることができたんで、感謝しております。ありがとうございます。潮とか、まあ、全体的にはそうですね、潮は緩い方でしたね。やっぱり逆にベイトが溜まりだしたんで、まあ少し簡単なパターンで、その試合を全体的には釣れた方なんですか？釣れてて、なるほど。結構皆さん今日来た方に釣れてた今ので、自分もどうなるかと思ったんですけども、またぜひ次回もよろしくお願いしたいと思いますので、今日はどうもありがとうございました。じゃあこれで失礼しました。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。お前か、うちの教団と取引したやつは。はい。来月やから。やめてくれ。うまくやる。やめてくれ。いや。ああ。